時間は金であり、お金は時間である。皇帝に捧げるものは皇帝に捧げ、神に捧げるものは神に捧げなさい。マルコによる福音書12章17節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。ある意味、お金と時間がそれほど重要な商品になっていることに私は驚きました。しかし、どちらも貴重な時間を費やしてお金を稼ぎ、そのお金で休暇を楽しむという大きなジレンマを抱えています。両者のバランスが取れていることは稀です。私は、バハテラ・ラジャワリ・ヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛を挙げます。形を整える準備のできた器のように、だから私の人生はあなたの手の中にあります。あなたの霊の油注ぎの力によって、常に最新の情報を入手しています。あなたの家の道具にしてください。私の人生はあなたの手の中にあります。あなたの意志に従って形を整えてください。あなたの計画に従ってそれを使用してください。イエス様、私はあなたのようになりたいです。常に完璧。私のあらゆる道において、あなたの御名を称えてください。私たちの主イエス・キリストはお金や時間に悩まされることは一度もありませんでした。だからこそ、皇帝に税金を払うのは合法かと尋ねられたとき、イエスはためらうことなく、皇帝に払う義務は皇帝に、神に払う義務は神に払いなさい。マルコ12章17節と答えました。多忙な生活で時間が取られていたにもかかわらず、イエスは朝と夜遅くに時間をとって祈り、父のお心を求め、それを実行しました。賛美歌作家フランシス・ハバーガルはこう書いている。私の命を奪って、放っておいて主に献身します。私の時間と日々を受け止めてください。絶え間ない賛美が流れ出るようにしましょう。私の銀と金を取ってください。少しも遠慮しません。私の知性を活用してください。あなたが選ぶあらゆる力。私たちが自分自身を無条件に神に捧げれば、時間とお金のバランスを最もうまく取ることができます。アーメン。今日のインスピレーションは、時間とお金はどちらも神のものなので、賢く使いましょう。Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hatiku, semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku,